電子レンジ、気軽に食材を温められる便利な家電ですよね。そんな電子レンジですが、ある意外なものは加熱できないんです。それは、水滴がついていない純粋な氷。電子レンジは、マイクロ波を利用して、食品に含まれる水分を加熱。なので、水分が含まれないものは加熱できない。氷は、水が固体化したもの。だけど、純粋な氷は水分がない。そのため、電子レンジも加熱することができずに、溶けることがない。ただ、氷の表面にわずかな水分があれば、そこは電子レンジの価値。マイクロ波がそこを加熱して、その熱が全体に広がり、すぐに溶けてしまう。